なんかやっぱりこう情報を発信していくっていう意味ではあのデジタル化っていうのは非常にやっぱ有益な方法だっていうふうにやっぱ感じていて、でもそのライブが持ってるエネルギーとかそこの場所でなんかこう見ることによってしか感じられない感覚っていうのはこれはこれでやっぱり消し去ることはできないし、でただその選択肢を広げていくという意味ではオンラインとオフラインはどんどん近くなってくると思うんですね。でオフラインはもちろんその今まで以上によりこう高い表現域を目指して、まあ、みんな磨き上げる努力は、続けていくと思うし、で今度こうオンラインの方に関して言えばその今自分たちが知っている、状況あるいはそういう自分たちが日常で使っているデバイスっていうものも今後おそらくどんどん進化していく中においては、例えばそのデジタルの空間の中にも、リアルな空間のような体験を、まあ、提供するようないわゆるまあ AR、VR、XR と言われるようなそういった次の次世代型のまあ体験領域っていうものも多分オンライン上には今後おそらく出てくると思うので、そういう意味でオンラインとオフラインっていうものはどんどん融合していくっていうふうに思ってるんですね。やっぱりリアルなものっていうのは形になった瞬間から実は朽ちていくものでもありますし、やっぱデジタル化することである種永久に残すことができるということを考えると、まあそのリアルとデジタルっていうのもまあ、両方から、まあ、こうなんか歩み寄っていく世界っていうのはそんなに遠くない将来もっともっと高次元にねやっぱ表現が生まれてくるんじゃないのかなっていう気はすごくするんですよ。そういう中でやっぱり今どういうものが生まれているのかっていうこととそれを今の状況の中でお伝えするとするならばどういう方法がいいのかっていうのをいろいろ考えながら形は作っていければいいと思うし、またそういったものがいろんなとこから生まれてくるんじゃないかなとも思います。僕自身は、これまでその文化芸術っていう領域の中でいろんな方と接点を持たせていただいた中で印象的だったのが、まあ、いわゆる工芸の方たちとご一緒に、まあ、お仕事させていただいた時に、伝統はまあ革新の連続であるということを、まあ、おっしゃってたんですね。でそこはもう創業して200年以上同じ技術をずっと継承されていて、で代が変わるたびに少しずつ新しい技術を取り込んで、でも変えないものをずっと守ってきて、で今にちゃんとその屋号や、アイデンティティは残ってるっていうことで言うと、あらゆる領域においてそのいわゆるこう継承していくっていうのは常にこう革新をしていく、それが多分なんか結果的には残るということにつながっていくんだと思います。どんどん新しいものが生まれる中から変わらないものが、まあ、ある意味 DNA レベルでこう見つかってくるような領域が多分文化の領域だと思う。でそういう中でいうとそういうメディアアートとかいわゆるそのデジタルアートって言われるものと日本の例えば伝統芸能的な表現が融合するっていうものの領域はどんどん出てくると思うんです。っていうのはやはりそういったものを見てみたいと思う欲求は僕にもありますし、そういったものを見てみたいと思う人たちが多いっていうのも多分事実あると思うんですね。だからそういったものをどんどん出てくる。日本の伝統芸能のやはりこう特に長く続いているものの領域に関して言うと予備知識がない状態で見ると、まあ、非常にこう理解するのに困難な、まあ、ある意味やっぱり日常の生活の中からは乖離したちょっとこう幽玄な世界がやっぱそこにはあって、でそういうまあ詫びとかサビとかっていうことで表現される部分も多分にあると思うんですけど、そういったところになんかこうジャンプアップするための一つの手がかりとして今のその新しい表現とそういう伝統的なものが融合するっていう領域はもっと出てくると思うし出てきてほしいと思うし、そういったものに関して本当に十分にね新しい素養っていうのはあり得るんじゃないのかなってすごく思うんですね。日本人と自然っていうのを考えた時にそのよく僕らの領域で言うとインスタレーションって言葉が使われるんですけども、インスタレーションって本来はやっぱその空間にインストールするという作品自体をそこに組み込むことによって作品そのも空間そのものが作品化していくっていう、まあ、そういう、こう領域を、まあ、インスタレーションというふうに僕らは呼ぶんですけども、まさにその日本人が持っている間っていう感覚は、ね、やっぱり時間と空間を飛び越えてある種のこう、意味性を、まあ、そこにこう顕在化させていくっていうアプローチだっていうふうに僕は感じていて、でそういう中でいうとその日本人と自然っていうそのとっていう形の何て言うんですかね対立構造ではなくて、その日本人にとって自然と人間っていうのはもともと非常にこう結びつきが深くて、で言い方変えると人も森羅万象の一部というか、
大きな自然の中における部分でしかないっていう感覚を非常にこう結構持ってるまあ、人種なんじゃないかなっていうことを感じているんですね。でそういう中で言うと、もともとみんなやっぱその作品を作るときにその作品とその場の関係性っていうのは非常に、特にこのデジタルアートの領域に関してはそういったことを意識した作家さんが非常にやっぱ多いってことを感じていて、でその外的な要因、状況や、まあ、ある意味、環境みたいなものを自分の、まあ、ある意味、考えた理念と結びつけることによって、まあ、新しい表現にそこに、生まれてくるという意味では、もっともっと新しい作家さんもたくさん出てくると思うし、そういった空間性の高い、あるいはその参加者をも取り込んで一つの作品になっていくというような世界観というのは、日本の中からはかなりたくさんもっともっと生まれてくるんじゃないかなと思うんです。メディアミッションはちょうどその東京っていう場所に、まあ、ある意味一つの、ドメインを置いて、で、13年から9年間、まあ、やってきたんですけども、まあ、来年はメディアミッション2022っていう形で、実はそのオンラインとオフラインの融合の度合いをもっと強めていく。で、じゃあオンライン上でっていうことの表現っていうのは、じゃあそのデジタルアーカイブとしてオンライン上で全部見れますっていうのも、まあ一領域としてあると思うんですけど、もう一つそのオンラインを強化していくことで実は空間性から離れることができるんじゃないかっていう仮説をまあ僕ら立てて、そのイベントなんだけれども、土着しないっていうフォーマットをちょっと研究してみたいと。空間から離れた形でアイデンティティを、まあ、堅持するイベントっていうのは今まであったのかなっていうのを考えたときに、あんまり自分たちがこうモデルと思えるようなものっていうのはまだないような気がしていて、日本国内でも全く全然違う場所で様々な取り組みが行われていて、で物理的にその東京に出て行かずとも、あるいはその作品自体がその環境にインストールされることによって成立するものが、もし自然とテクノロジーとか融合するところから一つの作品性があるとするならば、それはわざわざ見に行きたいってやっぱ思う動機になりますし、みんなの移動、旅とか体験みたいなものがよりこう強く結びつく。やっぱり人生を振り返った時に、みんなは何をたどって自分の人生をこう反芻するかといって、やっぱり自分の中に留まってる記憶をみんなこうやっぱり紡ぎながら、自分はどんな生き方をしてきたのかということをやっぱ振り返ってると思うんですけど、この記憶を作るっていうことに対してはもっともっといろんな意味で挑戦をしてみたいと思うし、この記憶がやっぱり次の世代につながっていく、まあ、唯一のなんか価値になるんじゃないかっていうふうに思っていて、でそれをまあ新しい形で領域にまあとらわれずに、で、まあ、軽やかにこう境界を越えていってみたい。でもそのテリトリーが持っている、ある種の美意識であるとか、ルールみたいなものはもう最大限リスペクトして、そこにどうやったら新しいその風を送り込めて、またそのみんなでこうなんかレイヤーを上げていくような活動ができるのかっていうのを、なんかもう少し、領域を超えて、まあ、対話ができるような状況を作っていけたら面白いのになとは、すごく思いますね。